ボルト。現代の生活を支えるために無数に使用されています。時としてボルトは振動により緩みが発生します。それはこのボルトでしょうか、それともあのボルトかもしれません。どのボルトが緩むのか、それとも安全なのかを確かめることなどできません。緩みを止める方法は様々なものが存在しますが、どの方法なら安心することができるでしょうか。振動はどこにでも存在し、常に緩みを発生させようとしています。ユンカー試験とは、過酷な振動をボルトの軸直角方向に与え、同時に軸力を測定し、さまざまな緩み止め方法の締結効果を検証する試験です。軸力を維持することはボルト締結にとって最も重要です。軸力がなければ外力に耐えられず、安全性を保てません。では実際に試験を行います。 M16 のボルトに潤滑油を塗布し、ナットを締結します。回転緩みの発生を見極めるためにマーキングし、20秒間振動を与えます。ナットは回転緩みを起こし、数秒の間に軸力も同時に大きく落ち込んだことが分かります。同じテストを次の部材を用いた場合で検証します。ヒラワッシャー、スプリングワッシャー、特殊チェックロックナット、ナイロン入りナット、ダブルナット、多くの緩み止め方法は摩擦に依存しています。よって振動が大きくなると確実な固定は困難です。緩みが起きれば増し締め作業などでコスト増となり、時には取り返しのつかない事故へとつながります。他にも折り曲げザガネやワイヤー、接着剤を用いた緩み止め方法もありますが、試験では大きなばらつきが見られ、完璧な軸力維持は困難です。またこれらの方法は作業員のスキルや特別な工具を用いることもあり、作業に時間がかかります。ノルトロックワッシャーのソリューションは2枚1セットでご使用いただきます。緩み止めに絶大な効果があります。内側カム面の角度がボルトのリードが持つ角度より大きく設計されています。よってボルトヘッドの下でくさび効果をもたらし、ナットの回転を確実に防止します。ボルトの初期なじみが起きた後、以降は軸力をしっかりと維持しています。2回目のテストを行ってもボルトの回転緩みが起きないことがご覧いただけます。ノルトロックのウェッジロッキングシステムは摩擦に依存しないため、潤滑油をご使用いただくことができます。取り外しもシンプルです。上のワッシャーは下のワッシャーを乗り越え、一時的に軸力を上昇させます。この軸力が上昇したことでノルトロックの効果がしっかりと発揮していることを確認できます。また相手材とナットの下部に放射状の跡が残っていることも効果を証明する基準になります。技術者は常に物理学に挑まなければなりません。振動はどこにでも存在します。そんなお客様の設計に対し、ノルトロックワッシャーは安全と安心を提供します。